はい、4月の、26日を言えたぞ、今日。はい、水曜日の朝の牧場見回りに行きます。はい、おはようございます。おはようございます。あ、餌が食べたい。自然ですね。はい、当店のアイドルキャットみたらしちゃんです。はい、毎朝餌の採食をされます。なので、うん、召使いである人間は餌をあげます。うん、はいはい、ね、朝おちょくったね、ごめんね。すごく甘えん坊ですね。はい、ゲッチュ、猫ゲッチュ。はい、今日は一日雨らしいですね。まだそんな降ってないというか、霧雨程度。はい、雨だ、寒いね。はい、ご飯食べな。あげたでしょ。うん、俺食わないんかい。まぐれだな。出ますか、私たちも。猫は気まぐれ。じゃあな、気まぐれロマンティック。なんか気まぐれロマンティックって最近私演奏する機会があったんだけど、15年前の曲なんですよね。そうだよね、びっくりしちゃいました。こんなに前なんだって。そう、あー、なんか今にゃーにゃー言ってる。叫び声聞こえたね。いや、そんだけ前の曲なら別に歌ってもよかったか。チクったぜ。いや、でも名曲だよね。いや、社員旅行でさ、うん、迷ったのよ。え、それ歌うか。そう、あ、そうだったの。いや、どんぐらい前のやつかなって。あれさ、機械が古すぎてさ、年代が書いてない。確かに。で、誰でも知ってるであろう、うん、残酷な天使のせいで逃げた。いや、それもちょっと迷ったんです、実は。いつもあれは歌うか。みかん、カラオケ情報。そうそうそう。おはよう、みんな。今日はあいにくの天気だね。おはよう、さてもして。みんな。うわ、風邪をひいたよ。わー、いっぱい。卵は落ちとる。じゃあ、もうあれか。今日もたくさん卵が落ちている。よし。いや、おはよう。元気かい。ここに巣はあるんか。おはよう。14。音声は入ってますね。大丈夫ですね。はい。なんかこの配置、時間が。え？いや、14と16。何日か前にも全く同じような。踏んでくれやすい。おはようございます。全部ヒナがいなくなったから新しい卵を入れたりした。それはまだ、まだまだですね。来週の火曜日かな。
に移します、うんうん、あーダメだ、もう湿ってて切れない、湿っててなんかそうくっついちゃう、はい、はい、暑かったり寒かったり激しいよ。おはよう。人間はそんな万能じゃないんだ。よいしょ。あ、濡れてる。はい。もう無理やりにね、貯蓄の日、うん、3時に起きるじゃないですか。はいはい。疲れますよね。きついよね。感じはもうそこからも体内時計が今狂ってる。え、ずっと早起きしちゃうってこと？そう、あずっと4時に起きてる。何時に寝てもそれはやばい。だから多分休みの日に一度ずっと寝て、うんうん、一周体内時計を戻すとかリセット。おはよう。おはよう。あね、君がもう蹴ることは知ってるからね、怖いね。おはよう。おはよう。ああやって卵産むんだ。産みそうだね。全然赤くない人も蹴ってくるのね。うん、もうせっかくというか赤くなってなくても発情期、繁殖期に入ってるのかもしれない。うんうんうん。個性か。赤くなりやすい人とか。うん、皮膚が薄いとかかな。よし、ではこちら、あ、でも一緒に挨拶しに行きます。行くか。そしたら俺はあのメスの方に行ってくる。うんうん、お願いします。おはようございます。おはようございます。よいしょ。そう、トムちゃんの方は卵ありがとうございました。あのあ、おじいちゃんにね、頼むことがあるので、はい、こちらの方お任せして、僕は、メスの楽園の方、スプラ君たちに会いに行きましょう。なんだかんだ時たまスプラ君たちの方にも卵が落ちてたりするので、はい、動画の方に上がってると思うんですけど、そうですね、メスの楽園にも卵がね最近生まれ出しているので、こちらの方をね、はい、あわよくばキャッチできればなと思います。さて皆さんどうですかね、最近あの牧場の日常シリーズ、普通のショートじゃない方であげるようになってきましたけれど、楽しんでいただけてますかね。おはよう。はい、この子がスプラ君ですね。メスの楽園と言いつつ唯一この子は多分オスだっちゃう。はい、クラッタリングしてくれてますね。はい、凛としたいでたちのメスダチョウね。え、今日寒いよね。ねえ、日中すごい暑い日とか27度行ったりするんですよね、ここ。でも最近というか寒い日はとことん寒い。もっとね、ダチョウにとっても人間にとっても過ごしやすい。なに、どうしたの、なになになに、大丈夫、滑った、何に驚いたの。はい、今みたいに1羽が驚くとみんな驚いちゃいます。はい、愉快ですね。はい、それでは
熱の楽園を後にしまして、本日の朝の見回り、続きましては、そうですね、避難者の方に入っていけたいなと思います。多分ともちゃんが話してくれてると思うので、僕の方でやっていきましょうか。一旦止めようか。